ウクライナ軍、ロシア軍のイラン製軍事ドローン54機で奇襲のうち、新記録52機を破壊。反撃能力誇示のためにイラン製軍事ドローンを撃破するとウクライナ軍は SNS でアピール。2023年5月28日にウクライナ軍はロシア軍が攻撃に使用しているイラン製軍事ドローンシャハド136-54機が奇襲を仕掛けてきて、そのうち52機を迎撃して破壊したことを公式 SNS で報告していた。地元メディアや海外のメディアによると、1回の攻撃で52機の撃破は、ロシア軍が侵攻してきてから一番多く、新記録を達成したと報じられている。今までも10機から20機程度の破壊はよく報告されていたが、52機の破壊は非常に多い。2022年2月にロシア軍がウクライナに侵攻。2022年10月からロシア軍はミサイルとイラン政府が提供した標的に向かって突っ込んでいき爆発する、いわゆる神風ドローンのシャハド136、シャハド131で首都キーウを攻撃して、国際人道法、武力紛争法の軍事目標主義を無視して軍事施設ではない民間の建物に攻撃を行っている。一般市民の犠牲者も出ている。毎日立て続けにロシア軍はイラン製軍事ドローンシャハド136とシャハド131を大量に投入してウクライナ全土に攻撃を行っていた。ウクライナ軍では公式 SNS でロシア軍の様々な攻撃を迎撃したりすると報告しているが、全ての迎撃を報告しているわけではない。ロシア軍のミサイル攻撃を迎撃したり戦車を破壊したりすることは日常茶飯事だが、毎回報告することはほとんどない。だがイラン製軍事ドローンシャハドを迎撃して破壊すると公式 SNS で報告することが多い。ロシア軍では立て続けにイラン製軍事ドローンシャハドを使用してウクライナの軍事施設や民間インフラなどを攻撃している。特に深夜や早朝に大量のシャハドで奇襲を行うことが多い。そのようなロシア軍のイラン製軍事ドローンシャハドでの攻撃に対してウクライナ軍では移動式ドローン迎撃車などを作り、機関銃や地対空ミサイルで迎撃して破壊している。ミサイルやドローンを探知すると警報が鳴り、その場にドローン迎撃車が向かっていき迎撃して破壊している。このようにロシア軍が使用しているイラン製軍事ドローンシャハドに対してウクライナ軍の反撃能力をアピールしている。反撃能力の維持と懲罰的報復措置、かっこやられたら何倍にもしてやり返すのアピールはロシア軍に対する抑止にもなりうる。英国防省は2023年2月25日に2023年2月15日からイラン製軍事ドローンが使用されていないことから、イラン製軍事ドローンの在庫が枯渇したのではないかという見解を示したこともあった。だが、英国防省がイラン製軍事ドローンは枯渇したのではないかというインテリジェンスレポートを発出した2日後の2023年2月27日には、英国防省のインテリジェンスレポートを否定するかのように、ロシア軍が14機のイラン製軍事ドローンで奇襲を仕掛けてきた。そのうち11機はウクライナ空軍によって迎撃されて破壊された。3月、4月、そして5月に入ってからもロシア軍はイラン製軍事ドローンを使用してウクライナに奇襲を仕掛けている。ロシア、ベルゴロド州襲撃、ウクライナから侵入した戦闘員は何者なのか。複数の戦闘員がウクライナから国境を越えてロシア西部ベルゴロド州に侵入した。クレムリン、ロシア大統領府はこれらの戦闘員を破壊工作員と呼び、対テロ作戦を発動する事態となった。2日間にわたる戦闘の末、ロシアは反乱軍を包囲して70人以上を殺害し、残りの戦闘員をウクライナ側へ押し戻したと発表した。これらの戦闘員について、ロシアはウクライナの武装勢力だと主張している。しかし、ウクライナ政府は、
ロシア政府と敵対する2つのロシア準軍事組織に属する戦闘員だとしている。ウクライナ当局によると、彼らはウクライナ人のための安全地帯の設置を目指す準軍事集団自由ロシア軍団とロシア義勇軍団 RVC に属するロシア人だという。両集団は過去にウクライナの領土防衛に関わる国際部隊外国人部隊の一員と称されたことがある。ウクライナ軍情報当局のアンドリー・ユソフ氏は、両集団はロシア領内で自律的に活動しており、ウクライナ人は関与していないと述べた。ウクライナのテレビ放送では、民兵とロシア人義勇兵で構成されていると報じられた。ロシア義勇軍団。今年3月、ウクライナから国境を越えてロシア・ブリャンスク州に侵入した武装集団によって襲撃事件が起きた。45人が関与したとされるこの襲撃に加わっていたロシア義勇軍団 RDK は、これを機に注目されるようになった。未確認のロシア側の報告によると、銃撃が起き、死傷者が出たり、人質になった人がいた。一方で RDK は、ロシア人に政府への反抗を呼びかけるために越境したとし、人質を取らずに安全にウクライナ領内に撤退したという。RDK のリーダーは、デニス・カプースチン、またはデニス・ニキーチンの名で知られるロシア人ナショナリスト。同集団は公然とロシアは単一民族国家だという考えを信奉している。ウクライナの調査ウェブサイトは2020年、デニス氏がネオナチ系グループとつながっていると主張した。同氏は過去にサッカーのフーリガン運動に自分が属していると語っていた。 RDK はロシアの主な野党がウクライナ戦争について傍観していると非難している。フォルトナと名乗る別の RDK メンバーは、昨年11月、ウクライナメディアに対し、戦闘員の数が120人に達したと話した。我々は自発的な部隊で、ウクライナ市民のような徴集兵や契約軍人ではない。自由ロシア軍団。自由ロシア軍団 FRL は、ウクライナ部隊と共にロシア軍と戦う全く異なる組織だ。ロシアの敵対勢力の一部は、 FRL が使用する白青白の旗を自由ロシアを示す旗とみなしている。 RDK リーダーのデニス・ニキーチン氏は、いずれの集団もプーチン政権を打倒することを目指しているが、 FRL の戦闘員は中道派を自称する傾向が強いとした。しかしFRL は5月22日、ウクライナ国境を越えてベルゴロド州の南西にあるコジンカ村を解放したと発表。FRL と RDK はベルゴロド州の解放を続けていると主張した。またしてもロシア市民は安全でロシア連邦は強いという神話は破壊された。FRL はその後、モスクワ上空に FRL の旗がついた気球が上がっている様子の動画を投稿した。FRL の規模は不明だが、ウクライナ軍との全面的な協力及びウクライナ軍司令部の指導のもと戦っていると、同集団のウェブサイトは主張している。カエサルの名で呼ばれる FRL でおそらく最も有名な兵士は、FRL には強制的に加入させられた者はいないとし、メンバーは全員ウクライナの外国人部隊と契約した兵士だと語った。メンバーの中にはウクライナ軍に投降したロシア兵もわずかながら含まれるという。こうした兵士はウクライナの味方になるために投降したのだとカエサル氏は述べた。FRL はロシア政府からテロ組織のレッテルを貼られたことに反発している。軍事的重要性は、RDK と FRL の軍事的重要性については疑問の声も上がっている。ウクライナの政治学者ボロディミル・フェセンコ氏は、2つの集団には様々な部隊があり、実際の活動よりも広報活動を重視しているようだと話す。ウクライナで亡命生活を送るロシアの元下院議員で、現在はウクライナ国籍のイリア・ポノマレフ氏は、2022年8月、
FRL と RDK、そして国民共和国軍 NRA が、ウラジーミル・プーチン大統領の支配からロシアを解放するという共通の目標に同意する宣言に署名したと Facebook に投稿している。他国では成功、失敗は結果だけど、民主主義と自由を欲して民衆が決起して獲得しようとする主体性があるんだよね。対して日本は敗戦で民主主義政体と自由主義を手に入れたけど、あたかも天から降ってきたごとく、両者を手に入れたから民主と自由がまるで当然のごとく思っている人が圧倒的に多い。両者は歴史的に闘争でしか手に入れられない希少性の高いものであることに日本人は気づくべきだろうね。